疲れ様です。バーファミ YouTube 支店バーテンダーの直人です。今日はありがたいことにご質問いただきましたので質問回答コーナーとさせていただきたいと思います。今日の質問はこちら、ライムストーンウォーターって何？簡単に解説したいと思います。ライムストーンウォーターとはバーボンを作る際の仕込み水のことを言います。今回質問をくれたのはシングルモルト好きから転向しバーボンに今どっぷりハマってしまっている30代の M 君。シングルモルトの仕込み水はタラノピーの泉やロビンビューの泉など明確に仕込み水の場所が明かされますが、バーボンの場合はライムストーンウォーターで完結されていることが多かったということなので、ライムストーンウォーターがどういうものなのか気になったみたいです。ライムと聞くとレモンに似た緑色の果実を思い浮かべますが、ライムストーンとは確かに続きは一緒ですが石灰岩を表します。バーボンをたくさん作っている地域ケンタッキー州はこの石灰岩が豊富な地域であり、ライムストーンウォーターとはこの石灰岩によってろ過された水を表しています。そしてほとんどの蒸留所で仕込み水として使われているのがこのライムストーンウォーターです。ライムストーンウォーターの一番の特徴はカルシウムが豊富なこと、そして鉄分を含んでいないことです。カルシウムが豊富で何がいいのかというと、発酵の際に酸を抑えることができる、そして酵母を活性化させることができるということです。まさに仕込み水にとってうってつけの水なわけです。ライムストーンウォーターの水の性質は若干アルカリ性の硬水という感じでいいと思います。確かに鉄分は非常に少なくカルシウムは豊富ですが、こういったミネラル分は蒸留の段階で全て取り除かれてしまうため熟成に影響を与えることはありません。簡単でしたがお分かりいただけましたでしょうか。それじゃあ今日はここまで。また見てね。